こんにちは、ブルーホースです。今日もチチロってやっていきましょう。チキン Nobody calls me chicken。 ちょうどね、このパートをね、ブルーおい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 やってる直前に、ね、あの Facebook で今なんかショートムービー的ないっぱいできるじゃないですか。あの見れるじゃないですか。なんかそれですごい、なんて言うんだろう、いいんだろう、バックス・ザ・フューチャーがいっぱい流れててね、バックス・ザ・フューチャーといえばやっぱり Nobody calls me chicken だからね。いい情報掴んだぜ。3枠のうち5番だ。これは間違いねえ。あ、競馬、競馬か。でもやってんのアイスホッケーだね。かけるか。前回給料1週間分か。お、100% って言ったってことはね、金銭が絡んだらあれだよ。あの、うん、あれちょっと待って、よいしょ。犯罪歴、違法賭博、詐欺、2005年、ってことは33歳かで無職と。え、ちょっと待って、以上、スキャンするのは以上。もう一人いるんじゃない？あ、やっぱり、よしよし、ハンクじゃないよね。ハンクアンダ、違う、ハンクじゃなくて、その奥、あれ、その奥は無理。あ、顔が見えないから認識ができないってか。あ、right, そういうことだ。乗っちゃったよ。Hey, won't regret this. 後悔させねえって、あ、なんかアメリカ人よく言うやつやで、後悔するやつや、oh. なんだ。 What is your problem? 保護者みたい。 Don't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle. 金魚の糞はね、あの、切り離さないといけないですからね。切り離さない限りね。じゃあ、昨日の謝罪。 I'm sorry for my behavior back at the police station.だとしたらこのタイミングじゃない。あ、やった。これまでのすごい低かったのに。やった。ちょっと上がった。このタイミングで、犯罪歴ある。あった、逮捕抵抗衛生規定の違反。逮捕。50歳じゃん、この人。え、50歳？だって2038年だよね。そうは見えないけどな。Not a chance. Follows me everywhere. そうなんですよ。ベタベタなんですよ。え、アンドロイドそんな嫌われてる？な。ハンバーガー。チキン。あ、ギャンブル。This Pedro? He was proposing illegal gambling.Am I right? Yeah. And you made a bet. Yeah. Oh, これでどうなる？あ、以上。じゃあまあ、高速 This morning, when we were chasing those demons, why did you want to cross the highway? Because you could have been killed. Oh, 優しい。 And I don't like filling out paperwork for damage to equipment. 電源撤回。優しいとかじゃなくて。ハンクとアンドル、Can I ask you a personal question, Lieutenant? あ、でもまだこれ評価的に無理。Why do you hate Android so much? あ、でもいいよって言ってくれた。なんか昔家族コナンに自分にきついてきて、特に投げて、well, yeah. マジで、あ、マジで、 Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? Cyberlife androids are designed to work harmoniously with humans. まあ、間抜けな見た目っぽく、and voice were specifically designed to facilitate my integration. ただ喋り方はね、人間じゃないな、うん、俺もそう思う。変異体について、 Maybe I should tell you what we know about deviants.今仕事の話振ったら、あ、いいんだ。We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating human emotions. In English, please. そうだな。They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
まあ、つまり右を見ながら左を見なさいみたいなことを言われたら、まあできるのはナルトとカカシくらいみたいな、そんな感じなのかな。そうなるとロボットとしては壊れちゃうってことでね、スクワットをしながら腕立て伏せしなさいみたいに言われたらね、ああ思い出した。 A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. でもあなたも壊れた。So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me. I'm focused on the case, Lieutenant. ここはね、the rest doesn't concern me. あ、ハンクの評価下がった。I just got a report of a suspected deviant. しまった。It's a few blocks away. 確かにな、言い方的にまずいよな。I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me. うわ、今のは良くなかったね。やっぱ嘘は良くないね。まあ俺の人生半分以上嘘で乗り固められている。Hey, Connor. はい、おはようございます。You run out of batteries or what? あ、まあちょっと。I was making a report to CyberLife. Well, do you plan on staying in the elevator? No. I'm coming. 容疑者を陣、あ、これ。What do we know about this guy? Not much. これまた撃たれるやつじゃない。Heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap.Oh, Christ, if we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops. Hey, were you really making a report back there in the elevator? Just by closing your eyes? Correct. Correct. Shit. Wish I could do that. そうなんだよね。以心伝心ができれば。じゃあ入りますか。お邪魔します。もしもし。Anybody home? ちょっと切れて。Anybody home? Anybody home? 懐かしいな。チキンはね、あのよくね、マイケル・ジェ・フォックスかマーティが言われてますね。アレックスはビフ・タネンがね、コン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 って頭をね、ここ何回もつきながら、Anybody home? Anybody home? って言ってね、あのね、誰かいるか、誰かいるか、ここに入ってんのかって言ってね。容疑者を尋問する。あ、ちょっと待って、この裏とかにいない。まあ、いないか。とりあえず、これ、ハンクさん離れてったら、ハンクさんが襲われたときにね、こっちも特にない。うわ、人が住んでるところじゃないよね。鳩。鳩の住みかになってんじゃん。うるうる。この鳩を全部飛ばせば、なんか、解放されるの。てか、めっちゃ、ハトいんな。これは何？違うね、何でもないね。なんか、開けるってあったね。これ。開けてみましょう。首とか入ってる。容疑者、食事をとっていない。なるほど。何も入ってなかったね。あれ？また戻ってきてるし。あ、ちょっと、なんか、見る。ずいぶんとふてぶてしいあれやな。野生動物に興味を持っていた。あれだよね、ハトおじさんとかハトおばさんとかってクソ迷惑な人たちいるよね。で、なんかハトが持ってるそのなんか金とかで、ミタリジャケットを。で、その喘息を引き起こすみたいなやつ。リチャード・テイラー。RA9。 これさっきもあったよね。この RA9 って何だろう。 Any idea what it means? I don't know. RA9 2471箇所も壁に書かれています。オーティスのアンドロイドが、オーティスのアンドロイド、はい、あのオーティスってあれか、殺されたやつか。 It's like mazes or something. Maze.なんて取り憑かれたように何度も書かれた文字で、椅子分析する。とりあえず分析しましょう。
分析すべき手がかり。あった。1つ目。木星の石、最近倒された鳥類の糞の痕跡。それからもう一つ。これは、あれだね。ああ、一個あれだね。もう一個、違う。もう一つ。もう一つ、ここの壁とかは特にない。これじゃ右に行けないんだもんな。なんだこれは。蓋の開いたマーカーペン、まだ湿っているミッドナイトムード黒で再現。再現未完了。はい、めっちゃ書いてたんだ。なんか容疑者は最近までここにいた。容疑者っていうのがそのあれか。容疑者はリビングに逃げていった。なるほど。であとこれ何、これ手に取ってみよう。はい、これを取ったやつね。生体部品2011時30分。 Its LED is in the sink。ハトと暮らせるのに。そうだよな。データブルーブラッド失踪ってことは1ヶ月弱経ってるってことない？その他特にあとはなしかな。じゃあ次すってか、ハト全然飛び取っていかないよ。ここどんだけ好きやねん。分析する。どんだけ好きやねこの鳩。傷同期完了。引っかき傷、最近のもの、あえめきコンコンで、それからなんか飛び出してるよね。これなんか引っ掛けてんのか。はい、引っ掛けてたやつで、もう一つの引っ掛け傷。指紋、鳥類の糞の痕跡、指紋なし。あ、そういうことか。じゃあ再現しましょう。逃げるときにこれを引っ掛けたってことかな。そういうことやな。逃げたときに、容疑者玄関の方に逃げようとした。で、ところが、俺たちが来ちゃったと。容疑者は我々の侵入に気づいたと。で、気づいて、ああ、なるほど。まだここにいると。ほう。上から見た。やばい、なんか急に音楽が。なんか屋根に逃げるの好きね、あんた。もう、やっぱり。God damn fucking pigeons! What are you waiting for? Chase it! あいよ。あれ？ほっ！よし。あ、ちょっと待って。あ、自分で操作もしなくちゃいけなかった。どこ、あ、いた。早いがリスクが高い。やばい。早いがリスクが高いけど、いった。バランスの取れた経路。よし、もう行くしかない。やばい、あ、いけた。すげえ。邪魔。もうスキャンしてる暇なんかない。ほっ、危ね。よし、オッケー。すげえ。うわぁ、なんか急にかっこいい。パルクールみたい。ほう。こっちか。いた。くっそ、逃げられた。こっちか。よし。ラベンダーなんか踏み散らかせ。ダイレクトとかが違うから、だったらもう、こっち行くしかない。急いで逃げる。急いで、逃げたらな。急いで。
時間かかった。 Y と X がいつも逆なんだよな。やっちまった。久々に YX や YX 避け、よし避けて A ジャンプ。いや待って、ハンクもすごいよね。ここまで追いかけてきてるっていうのが。急げ急げ急げ。わいわいわい、オッケーオッケーオッケー、今回いけた。てかなんで逃げるの、壊されるのが嫌だから。危ねえじゃねえかこの野郎。うん、してる。ほっ、急げ急げ急げ、走れ。かっこいい、コナー君が急にかっこよく見えた。よし、こっち、こっち行っててもどっちか分かんないね。左右とか言わないで。あ、これもアンドロイドだ。うわー、これだとどこ行ってるか分かんないよね。あ、いたいたいた。あ、ハンク、あ、ハンク、どっちを、いや、これハンク、ハンク、ハンク。シッ、シッ、We had it! Fuck! It's my fault!I should have been faster. そうなんだよね。すまん、しまった。いや、でもあそこでまさかハンクの方に戻ってくると思わなかったよな。うん、まあまあ、命があれば、次見つけることもできるし、うん、操作もあるから。ここでハンクを裏切って、死なせてしまうっていうこともありえたわけだからね。あ、ちょっとアンドロイドの評価上げてくれた？風力発電。あ、てか、あのなんか後ろ、プカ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 浮いてるロボットで追いかけてくれたら、あれでも、農薬散布のやつなのかな。いやー、面白かった。ただ、やっぱちょっと X と、あ、これね、ルパートっていうやつなんだね。ハンクを救わなかったら、これハンクがもしかしたら死んでたかもしれないですね。あ、でも、ルパート追い詰められたんだ。ルパートがハンクを、だから、追い詰められずに、ただただハンクに逃げられるっていうのもあるし、あ、ルパート見つけないパターンもあるのか、これもしかして。鳥かご、あ、全然あれだね、しまった、全然調べてなかったね。隠れ家、エレベーター内、ハンクと話す、ハンクについていく、あ、ついていかずにただただずっと、すげえな。はあ、これはいろいろとやりがいのありそうなパートだったね。2週目がまた楽しみですわ。ということでね、ルパートに逃げられましたが、ハンクとの友情は深まったんではないでしょうか。そんなパートでございました。ということで、また次回お会いいたしましょう。バイバイ。